ウェザーニュースキャスターの小牧優衣です。6月22日月曜日の全国の天気をお伝えします。前線上に発生する低気圧が発達しながら進み、関東では雨や風が強まります。一時的な雨の強まりに加え、沿岸では風も強まります。横殴りの雨にもご注意ください。また予想最高気温、東京21度となっていますが、日中はぐんぐん気温が下がり、体感温度も押し下げられそうです。暖かい服装でお過ごしください。また東海や東北の太平洋側でも雲が広がり、にわか雨の可能性があります。北海道も低気圧の影響を受けて雲が多く、すっきりしない天気です。にわか雨に備えて雨具があると安心です。そして梅雨前線の影響を受ける沖縄や奄美地方では強い雨にも注意が必要となります。その他、西日本から北陸、東北の日本海側では晴れて気温が上昇、日中は30度前後まで上がるところが多くなりそうです。熱中症対策を万全に行ってお過ごしください。以上、月曜日の全国の天気をお伝えしました。